のわがままを明日からって聞いてくれる。少し大人になったこの心のわがままを本気になってよ。練習なんて嘘つき心を見破って、ないじゃないじゃ半分誰かと一緒じゃなりませんの。友達以上になっちゃいたいの。押しても引いてもなびきませんの。例えば私好きになっちゃえば例題答えも簡単でしょうね。恋って病なの、無邪気さはいつか好きになる。気づいたあと何だ。
もしも私が熱出したり転んで怪我したならば、ダッシュで駆けつけて来てさえくれたら全部許しちゃうの。もしも怖い夢を見ちゃって夜中に電話しちゃっても、怒らず優しく話し聞いてね、それからチューして、さあゆく私にチューして、かわよくがいいの。意地悪しないで抱きしめてよ、情熱の女神、愛に包まれて愛を届けて、無償の愛なの抱きしめるわ、私はロボットも新しい夜を楽しんでくんだ。チャチャチャ、はあ、羽があること、残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び出す、言葉知る熱いパトスで、この日でも裏切るなら、この空を抱いて輝く少年よ、神話になれ。誰か空虚の輪郭をそっと撫でてくれないか、胸のことに蹴飛ばされて転がり出た愛の言葉だけど、困ったな答えがない、宿命に貼り付けられた北極星が燃えてる、なのに彼に笑うとこ好きだったよ。あなたと過ごした日々をこの胸に焼き付けよう、思い出さなくても大丈夫なように、いつか他の誰かを好きになったとしても、驚か我が太陽系の法則に誘われ、交わった感動できらめいて Stay on、 世界線をつないで、あなたに届け、宇宙の果てから、あなた進行形、なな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 なみんな最後まで盛り上がってってね。本当に本当に今までありがとうございました。チュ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 私のお約束、集めてるコスメだってヒロインの気合いで練習したメイク OK、 お部屋の香りも OK、 心の準備 OK、 さあデートの時間だよ、だからね私のことめいっぱい愛して、いつも世界中